どうも、お疲れ様です。馬吉です。馬吉競馬予想、今週もよろしくお願いいたします。先週の、フェアリーステークスと、新山記念のね、結果なんですが、新山記念の方がね、ノコギリザメ、シゲルノコギリザメ、がね、残ってしまいまして、14番人気だったかな。がね、残って、大波乱となりましたね。まあ、勝ち馬のね、勝ち馬なんでしたっけ？勝ち馬の、ロジクライはね、抑えてましたんでね、アストラエンブレムが、まあ、3着に来てくれれば、3連複ね、取れとったんで、ね、ちょっと悔しかったです。それからフェアリーステークスの方は、BB バーレルが、勝ちました。こちらもね、 BB バーレル本命に押してたんですけどね、まあちょっと2着3着はね、ちょっと買えませんでしたね。ということでね、ちょっと今年は年明けから、まだ手と的中がないんでね、ちょっと頑張っていきたいと思います。京成杯のね、予想です。こちらは、中山の芝 2000m になっております。まあ、G1 馬で言いましたら、エイシンフラッシュがね、このレースを勝ってダービーにね、ダービー馬になったというね、レースでもあります。今回、ウムブルフを本命にしたいと思います。ウムブルフ、こちら前走のね、未勝利戦ではね、今回と同じ中山 2000m で、後続を4馬身突き放しての初勝利をマークしております。タイムも優秀でしたしね、今回2枠の2番から、絶好のポジションからのね、出走になりますんで、ここらでね、重賞をゲットできるかどうか、ちょっと見ものです。それから対抗に、メートルダールですね。こちらね、金2走上がり最速をマークしております。前走500万した波牡丹賞ではね、今回と同じ舞台、中山芝 2000m をね、買っておりますんでね、アドバンテージあるんじゃないかなと。今回3連勝、今回勝ちましたらね、3連勝ということでね、こちらも1枠1番なんで、ちょっといい枠に入ったかなと、思います。あとは、まあ、多分逃げると思うんですけど、プロフェット、それから、朝日杯4着馬、じゃ、4着馬ですね、ユーチェンジ、それからマイネル、ラフレシアまで、この5頭で、ウムブルフ軸の3連複の流し、6点を、200円ずつ、購入したいと思います。京成杯はね、日曜日のね、レースになります。なかなかね、ちょっと大当たりがね、なかなか出ないんですけども、頑張りたいと思います。それでは、京成杯予想終わります。